川再開とよ。言うてねえんだよ。あげるんだよ今度。なんで。まして。何がりあるから。国際取り国際。まさかや。魚臭いだもんだもん。俺無線で言ってやっから。あいつはよ。どうも。この川がよずっとよ海だと思ってるんだ。じゃあそうなんだ。中だね。だ。時間はあんななんてたっぷりあるだけ。もしすぐ先があったら追い込んで変わってやるから。さおりより追いがつきやら。下見たら変わってくる。この今使ってるさ、うちの夫にだけ買ってきたやつなんで。結構勝てなくて。夫へ。買ってきた。まだ買ったの？だってあれよ、夫としまった。5万の金でや。今これ降りればいいなと思って。また川崎がね。うわ例えばタイさん、博多方面お願いします。博多方面お願いします。なっちゅうねんな。博多方面お願いします。博多方面。